ごきげんよう。帝国立体です。本日紹介するのは日本の戦艦の中で最も活躍したとされる高速戦艦の金剛です。こちらの金剛は昭和19年1944年頃の姿ですが、優美な艦影というよりは複雑怪奇な建造物のような様相を呈しています。特に印象的なのは艦橋全部に突き出した遮風装置です。この遮風装置は防空識書の乗員を風から守るためのものですが、金剛の遮風装置は特に武骨なデザインです。また航空機の時代に対応するために各種広角砲や機銃が増強され、戦艦大和とはまた異なった海上要塞のような威容を誇っております。前方に敵巡洋艦を確認。ご安心ください。金剛型戦艦の特徴といえばその高速力です。巨大な船体から空母や巡洋艦にも並ぶ30ノットで太平洋を縦横無尽なのです。現在後方には赤城加賀総流飛龍の空母4隻通称 KY を引き連れておりますが、十分一緒に行動することが可能です。無論戦艦としての装甲も備えた金剛は巡洋艦のションベン弾など敵ではありません。さらに金剛には36産地45口径砲を8門搭載し、側面にも 15.2cm 50口径単装砲が搭載されています。主砲1番2番3番でちなみに金剛の主砲は自由角装填式という仕組みのため、砲身を下げなくても砲弾の装填が可能です。野生の敵巡洋艦撃滅。金剛型戦艦は空母部隊への護衛、さらにガタルカナルの飛行場への艦砲射撃でも活躍。大正2年に竣工した古い戦艦なだけあって乱雑に扱われたような印象もあるにはありますが、大東亜戦争を通じて最も活躍した日本戦艦であることは間違いないでしょう。赤城加賀総流飛龍、後で紹介しておきます。こらおまんじゅうたち、早く消化しろ。ブーじゃねえよ。あ、レスコー。そして金剛のもう一つの魅力といえばこの変わりようです。現在見ていただいたのは1944年頃の金剛ですが、右側が1913年の竣工時の姿になっています。この30年という時代の変化の中で、巡洋戦艦から戦艦へ、そして高速戦艦へと変幻自在に己を変化させながら、常に第一線で通用する能力を持ち続けていただけでなく、金剛型戦艦の存在は日本の戦艦史を語る上で非常に重要な存在でもあるのです。そんな戦艦金剛の出身地は日本ではなく、実はエゲレス。もし擬人化する場合は少し片言の発音をするキャラクターが良いかもしれませんね。こんにちは。バーチアル帝国海軍のセマスです。サポートのメサナアイです。中佐、戦艦金剛はなぜ日本にとってとても重要な存在の戦艦だったのでしょうか。これにはやはり時代背景から説明せねばなるまいな。よろしくお願いいたします。それでは始めていこう。時代は明治38年1905年、日露戦争の勝利により日本の国際的な地位は向上し、事実上の大国として認められつつあった日本海海戦の大勝利は海戦史上で最も圧倒的な大勝利と言っても過言ではないだろう。アドミラル東郷は世界的にもとても有名になりましたよね。しかし連合艦隊栄光の時代は一瞬にして終わってしまった。まずはこいつを見てほしい。こいつをどう思う？すごくドレッドノートです。戦艦の話をするといつもドレッドノートにたどり着いてしまうのだが、令和でも超度級という言葉が残っている通り、それだけ革新的な戦艦だったということですが、1906年にイギリスが竣工させたドレッドノートは主砲の口径を統一し統制した射撃を可能としただけでなく、最新のタービンにより高速力を発揮できた。日本にはこのような戦艦は存在していなかったのでしょうか。我が国も土級戦艦に遅れること数年、1910年に戦艦薩摩を建造したものの、薩摩は主砲の大きさが統一されておらず、砲塔の配置も旧式のもので準土級戦艦というべき設計であった。次の戦艦河内は土級戦艦として竣工したものの、
1912年にはイギリスでちょうど急戦艦とも言われた戦艦オライオンが竣工。これにより時代はちょうど急戦艦の時代へと突入していくことになってしまう。戦艦の進化が早すぎますね。さらに国際情勢もきな臭いものであり、世界の大国間の競争は激化の様相を見せていた。すでにアメリカはハワイ、フィリピンを征服し、中南米諸国への軍事的圧力を強め、パナマ運河を開通させたことで海洋大国として台頭しつつあった。アメリカが大国として台頭しつつあったのですね。さらに勢力を拡大していたのはドイツ帝国で、ドイツでは艦隊法が成立。既存艦を含めて戦艦41隻、巡洋戦艦に10隻からなる艦隊を構築しようとした。何かもうレベルが違いすぎる凄まじい軍拡ですね。結果的には土級戦艦15隻、土級巡洋戦艦4隻の建造にとどまったものの、この戦力は当時第2位の海軍力を持つフランス海軍を上回り、ドイツ帝国はイギリスの世界覇権に正面から挑戦することになったのだ。イギリスはアメリカの力も借りないとドイツの勢いを封じ込めることはできなそうですね。このように大国間では海軍の存在が極めて重要な国家のパワーとして注目され、対艦巨砲主義の時代を迎えていた。日本の海軍戦力がわずか数年で陳腐化してしまったことの重大性が分かっていただけるのではないだろうか。しかし日本国内で建造することが難しいとなると、まだまだ外国に発注するしかなさそうですね。当時の海軍大臣斉藤誠大将も同じように考え、ちょうど新型戦艦の設計案を日本側に売り込んでいたイギリスのビッカース社とアームストロング社に、ちょうど級巡洋戦艦の青写真の製作を依頼することになった。超土級巡洋戦艦、超土級戦艦に比べると少しスケールが小さいような。確かにそういえばそうなのだが、実は超土級巡洋戦艦の方がより建造が困難だった。巡洋戦艦は戦艦の火力と巡洋艦の高速力を合わせ持ち、巡洋艦以下の船を圧倒できる艦種として当時の列強国では大きく注目されていた。実際に1906年頃には日本側もイギリスの巡洋戦艦インビシブルの情報を手に入れ、日本国内でも巡洋戦艦建造が計画された。だが手法や装甲、蒸気タービンの製造をはじめて技術的な問題が大きすぎることが明らかになり、計画は中止されてしまった。やはり機関の開発はなかなか難しいのですね。ところが事態は好転。イギリスビッカース社はちょうど級巡洋戦艦の設計と建造だけにとどまらず、図面の提供や日本人技師のイギリスへの派遣といったように、まさにちょうど級戦艦建造に必要なあらゆるノウハウを日本に学ばせるという条件で合意することになったのだ。日英同盟があってよかったですね。そして1909年、管制本部から基本要求を提示し、ようやく後の混合型戦艦の建造の目安がつくことになるかと思われたのだが、大蔵省の反対にあってしまう。そこは海軍の力で何とかご利用しするとか？それはさすがに大蔵省には逆らえんな。ただこの時期、日英同盟の更新や日英間の関税問題の摩擦など、イギリスの対日感情に配慮する必要があり、最終的にはようやく発注の承認を得ることができたのだ。なんかものすごい政治的な理由が絡んでいたのですね。また近年の研究ではビッカース社とアームストロング社でそれなりの期間並行して設計作業が行われていたとされているが、最終的にはビッカース社が金剛の設計を担当することになった。これは戦艦の船体ですね。ああ、それではここからは当初の計画案をバーチャル上で再現していこうと思う。まず用意したのが巡洋戦艦インビンシブルよりも巨大な船体だ。ここに河内型戦艦の主砲と同様の 30.5 サンチ50口径砲を8門以上搭載する。30.5 センチ砲を搭載ですか？何か少し小さいような。実は当時の我が海軍最強だった河内型戦艦の主砲が 30.5、50口径であったため、それに合わせ船体を小さくすることも考案されることになった。その心は？予算を減らせるというのも大きな理由だ。財務省、いや大蔵省の影がここでも。しかし金剛の設計段階で再び大きなニュースが飛び込んでいる。1912年に初の超度級巡洋戦艦のライオン級がイギリスで竣工することになったのだ。この状況を踏まえ、我が方は一層の攻撃力向上のために連装主砲5門を搭載することが要求された。何か主砲が増えていきます。このままでは違法建築になってしまいそうです。
しかし主砲5機を搭載することで船体規模が拡大し建造費が高騰することが判明してしまう。そのため主砲を3連装とすることが検討されることになった。3連装砲はこの時期に他国では採用事例があり、技術的な問題はないとされていた。何か随分印象が違いますね。だがこの時期駐英武官だった加藤博春中佐が入手した情報で、金剛に採用予定だった 30.5 センチ50口径砲とイギリス海軍の主力の 34.3 センチ45口径砲と比較すると、30.5 センチ砲は初速が速いことがたたって砲身寿命が短く、散布界が広すぎる上に威力も大きく落ちることが判明してしまったのだ。その手法は確か戦艦河内にも搭載されていたものですね。さらに可能なら当時開発中だった 35.6 センチ砲を採用すべきと管制本部に送ることになった。この要請に対してイギリス側は、どうせなら次期イギリス海軍の主力として検討されていた38センチ砲を載せるべきではと逆に提案したともされているが、もしも実現していたら金剛の砲撃力がすごいことに。だがこれ以上の建造計画の遅れは日本としてはどうしても避けたいことから見送られることになった。こうして 35.63 地砲に最終選定された後、リッカース社が提示した設計案 472C が新型巡洋戦艦の最終案として承認を受け発注されるに至った。そういえば初期の計画から金剛型戦艦は随分と大きな戦艦になっているのですが、予算は大丈夫だったのでしょうか。それがだな、大丈夫ではなかった。最終的には金剛の建造費は当時の金額で2758万円まで膨らんでしまった。明治末期の物価は一概にはなかなか計算が難しいが、令和と比べて4000倍程度とするとおよそ1130億円といったところだろうか。令和のイージス護衛艦と同じくらいでしょうか。それってお高いのですか。分かりやすい例とすると、イギリスの巡洋戦艦ライオンやタイガーよりも2割から3割ほど高い計算になるが、それはかなり高価ですね。ただ技術移転などを含めるとこのお値段でも仕方がないのかなという気もします。金剛の建造費が不当なものではなかったとは思いたい。だが1912年ドイツのシーメンス商会による海軍高官への贈賄事件であるシーメンス事件が発生。問題は金剛の受注問題にも波及し、三井物産の重役など5名が起訴されてしまった。三井物産とビッカース社は受注を勝ち取るために海軍に賄賂を送ってたということだ。これにより日本国民は海軍に激怒。山本権兵衛総理率いる内閣は総辞職となった。ビッカース社に依頼したこと自体はその後日本の造船界に大きな良い影響を与えることになりますが、受注後の後味はとても悪いものになってしまいましたね。そんな日本の戦艦の大きな転換点を生み出した戦艦金剛は、イギリスビッカース社のバーロー造船所で大正2年1913年8月16日に竣工することになりました。日本の国全体で念願ともなった超土級戦艦がついに完成したのです。2番艦の比叡は日本国内で建造されましたが、基本的にはビッカース社から建造に必要な資材は全て供給され、ノックダウン式ともいえる方式により建造が行われました。比叡は金剛に比べると煙突の高さが変更されるなど、金剛で生じた問題を一部改定することになったのですが、作業に不慣れだったため、金剛に比べると逆に不具合が多かったという記述も存在しています。そして3番艦の春名と霧島の建造へと相なるわけですが、ここで大きな試練が待ち受けていたのです。日本で初めての民間企業での超土級戦艦の竣工を目指して、戦艦春名の神戸川崎造船所、戦艦霧島の三菱長崎造船所という2つの造船所で建艦競争が始まってしまったのです。競争は熾烈を極めた中、春名の偽装工事中に機関の試験が遅延。そのため神戸川崎造船所の造機担当最高責任者が自殺するという痛ましい事件も起きてしまったのです。この状況を見た海軍では両者に配慮するため、戦艦の領収費を春名、霧島ともに大正4年1915年4月19日の同日とすることになりました。国内で建造された比叡、春名、霧島もやはりビッカース社から多大な支援を受けて竣工に至り、およそ 31% 程度の建造材料はビッカース社から提供されたと記録されています。まだまだ全てを国内で生産するだけの工業力は日本にはなかったのです。
しかしこの3隻の超土級戦艦の建造によりさまざまな造船設備の強化が行われた結果、日本の戦艦史に多大な影響を与え、造船産業の礎を築いたのです。中佐、巡洋戦艦金剛4隻がついに完成したのですね。これでようやく列強に伍する戦艦戦力を保有することができたということですが。単純な質問ですが、巡洋戦艦金剛はどれくらいの強さだったのでしょうか。そうだな。まずは当時のイギリスの出版されていた軍艦辞典ジェーン年間の分析を紹介するが、砲撃力は巡洋戦艦では最強、防御力は英独の巡洋戦艦よりも厚く、なおかつ速力はイギリスの巡洋戦艦よりも1ノットを取る程度という世界最強の巡洋戦艦と評価されている。ただジェーン年間ではドイツ戦艦が過小評価されており、実際のところ金剛型はドイツ巡洋戦艦デアフリンガーよりもやや防御力で劣っていた。まあそれでも竣工当時世界最強の巡洋戦艦という立ち位置に変わりはありませんな。当時の日本の仮想敵ドイツ帝国の皇帝パイプドリーマー失敬ヴィルヘルム2世陛下からもドイツ東洋艦隊は金剛によって無力化されてしまったと嘆いたとされているな。金剛型戦艦の建造で日本の造船産業が発展しただけでなく、パワーバランスも変化させていたのですね。金剛が竣工した1913年となると、第一次世界大戦が翌年勃発してしまいますよね。金剛の活躍はあったのでしょうか。欧州大戦では青島を本拠地としていたドイツ東洋艦隊という存在はあり、金剛も出撃したことはあったものの、直接快適することはなかった。だがイギリス本国から金剛型の売却もしくは借用、金剛の欧州への派遣要請が数度にわたってきたようではあるな。金剛を派遣しなかったことで日英同盟に大きな悪影響が出たという話はどこかで聞いたことがありますね。さすがに虎の子の新型戦艦を地球の反対側まで長期間派遣することはいくらなんでも難しいし、開戦時に榛名と霧島は完成していない。日英同盟に悪影響を与えたことはゼロではないかもしれないが、日本側も連合国の一員として輸送船団の護衛のための艦隊を派遣し、イギリスはじめ他の連合国から高く評価されている。それよりも陸軍を事実上の同盟国であったロシア帝国に派遣し、東部戦線の増援に向かわせるべきだったと私は思うがな。なんだと今海軍から何か無茶ぶりが聞こえたような気がするが、気のせいか。さてこの話は一度置いておくが、この欧州大戦を通じて金剛にある重大な問題点が浮上することになってしまったのだ。先ほど紹介した世界初の巡洋戦艦として知られているインビンシブルはユトランド沖海戦で轟沈。より新鋭のクイーンメリーなど合計3隻の巡洋戦艦が轟沈し、乗員はほぼ全滅という最悪の被害を出してしまった。あまりにも犠牲が多すぎます。やはり巡洋戦艦には防御力に問題があったのですね。戦艦並みの火力と巡洋艦並みの速力を実現した巡洋戦艦は、近距離からの砲撃における垂直走行、さらに遠距離からの砲撃による水平走行、いずれも防御力が不足しているという結果になってしまった。これはもう早く金剛を改装しないといけませんね。そういきたいところではあったが、当時日本では最新の戦艦と巡洋戦艦と構成される88艦隊計画が動きつつある情勢下だった。この計画が実現すれば金剛は2000級の戦艦になる予定であったため、金剛型の防御的な改善は行われず、砲位板の搭載など砲撃距離の改善が行われるにとどまっていますが、しかしながら88艦隊計画は大正11年1922年にワシントン軍縮条約が締結されると、長門が大概は戦艦としては幻となってしまった。ワシントン軍縮条約は日本を世界で3番目の海軍大国とみなして吐いたものの、艦艇の保有比率をアメリカの6割に制限されてしまったのだ。そこで本来は第2000級の戦力になるはずだった金剛は巡洋戦艦ではなく1000級の戦艦として再生されることになる。何か環境がゴテゴテとしていますね。これはおおむね1928年頃の金剛の姿になるが、ユトランド沖海戦の結果、砲戦距離が20キロ程度まで長くなったため、それに伴う設備が増築されているが、原則防御は条約の制限により大規模とは言えないものだったが、甲板装甲はユトランド沖海戦の戦訓を踏まえて
重要区画に 102mm の装甲を追加している。さらに魚雷対策のためのバルジが追加されたものの、こちらは結果論から言えば不十分なものであった。この改装では機関、式の換装がされておらず、速力は26ノット程度低下しており、艦首も巡洋戦艦から戦艦に改められているな。全体的に重厚な感じになっていますね。あ、さらに奥には主砲が1機少ない混合型戦艦もありますね。あれは比叡ですが、1930年に締結されたロンドン軍縮条約によってワシントン条約下で保有可能な戦艦数への前倒し達成が図られたことで、日本の戦艦保有数は9隻に減ってしまったのだが、1隻は練習戦艦として改装することで保有が認められることになったのだ。よく見ると新型砲の広角砲と旧式の広角砲が混在していたり、筆水もだいぶ浅くなっていますね。この時期の比叡は天皇陛下のお召し官の栄誉を任されることも多く、日本国民にも広く親しまれた船となっていった。ある意味で比叡の最も華やかな時代であったと言えるだろうな。さて、ここまで戦艦金剛の建造と改装の歴史に迫ってまいりましたが、戦艦金剛にはある幻の計画も存在していたことも付け加えねばなりません。これはポンチ絵をそのまま立体化したものではありますが、実はこの CG モデルは金剛の後継艦ともされた金剛大艦と呼ばれる幻の計画艦です。金剛は1933年の時点で、その艦歴は20年に達するため、条約の範囲内で認められた代替艦が検討されていきます。35,000トンの排水量制限の中で41産地方9門、速力 25.9 ノットを発揮可能な戦艦として検討されていました。この藤本案とも言われる管制本部案はその代表的な設計案として知られています。しかし、この管制本部案を審議中に、平賀譲らずこと、平賀譲る造船中将の副案というべき平賀氏案デザイン X が舞い込み、議論は紛糾してしまいます。この設計案は、直接の攻撃力と防御力では平賀案、バランスでは藤本案が勝るとされていますが、いずれも、もしこの案で建造されていれば、アメリカやイギリスの条約型戦艦に比べて全ての性能に勝るともされていました。しかし、米英の条約型戦艦と比較すると尖閣重量は平賀案で 84%、藤本案では 67% しかなく、その実現性には疑問が残っています。いずれにせよ、1930年にロンドン軍縮条約が締結され、戦艦の艦齢が26年に達しないと代替戦艦は建造不能となり、金剛大艦は幻の計画となってしまったのです。さて、ロンドン海軍軍縮条約では日本の艦艇比率は対米7割に近い水準を認めさせることになりましたが、帝国海軍ではワシントン軍縮条約期から戦艦に代わる存在として重視していた重巡洋艦が対米6割に制限され、特型駆逐艦もその制限に対象となってしまいます。つまり戦艦の数を補うための戦力も劣勢を強いられ、その戦力構想が破綻する危機に陥ってしまったのです。このような情勢下で注目されたのが金剛型戦艦でした。金剛型戦艦と水雷戦隊を白母時に敵の主力艦隊に接近させて、重巡洋艦と水雷戦隊の突入を支援するという巡洋戦艦の役割を担い、さらに戦艦同士の決戦では戦艦として参加することが想定されるようになりました。このような戦術を実現するため、金剛型の速力を強化し、高速戦艦として再生する計画が決定します。この計画のもと、1933年より春名から第二次改装が開始され、1934年から金剛と霧島も同様な改装を受けることになったのです。こちらがその姿です。第二次改装後の金剛では、機関の全面改装、船体延長により速力が30ノットに強化されるだけでなく、砲撃戦距離のさらなる延長が図られたため、環境や構造ものは一層複雑さを増しています。広角砲が増強され、対空戦闘力も向上していますが、その反面、防御性能の改善は行われておりません。この時の金剛をよく見ると、副砲である 15.23 地砲が前方部分のみ撤去されています。実は日本近海の高波を食らうと派手に浸水して、機材の故障の恐れがあったため、
撤去されてしまったようです。つまりビッカース社の設計があまりよろしくなかったということになりますね。金剛の副砲は大正初期の日本人の体格ではどうにも大きすぎて扱いづらく、戦艦伊勢からは14センチに縮小されています。そして金剛4姉妹の中で最も異質だったのは戦艦比叡かもしれません。戦争の時代を迎えつつある中、練習戦艦だった比叡は現役の復帰が決定。当時建造中だった大和型戦艦の試験も兼ねて最新の測距儀や射撃装置を搭載することになりました。特に他の姉妹艦とは環境が異なり、同型環境に改装されています。これも戦艦大和の環境を試験するためのものでした。またバルジもより大型化していますが、船体規模の運用を考え、基本性能自体に変化はありません。さて、巡洋戦艦から戦艦へ、そして両方の役割を担える高速戦艦へ、この苦し紛れともいえる選択が金剛の存在を意外なほどに高めることにつながります。実は戦艦大和のライバルと言われることもある戦艦アイオワは戦艦金剛に対抗するために建造された戦艦だったという説が存在しているのです。果たしてこの話は本当だったのでしょうか。その真相に迫っていきましょう。中佐、アメリカ海軍は金剛の対策のためにアイオワ型を建造したという話があるのですが本当でしょうか。金剛に対抗するためだけにアイオワが建造されたという事実はない。だがアイオワ型戦艦を建造するいくつかの理由の一つに金剛型への対処が含まれていたと考えるのが妥当ということですが。なるほど、建造するいくつかの理由に金剛の存在があったということですね。アメリカ海軍が金剛型戦艦を重大な脅威と認識していた理由はその速力だった。実は昭和戦前期におけるアメリカ海軍の戦艦の基準となる速力は21ノット程度に過ぎなかった。日本側だと最も遅い戦艦が不走の23ノット程度であったことも考えても随分と遅いですね。第一次改装後の金剛の速力はイギリスの出版されていた軍艦辞典ジェーン年間では竣工時から1ノット程度減少したと記述されている。そのため昭和戦前期の金剛はおおむね26ノット程度の速力があると海外では見なされていたということになる。ただ26ノットとすると時代的にそこまで速いとは言えないような気がしますね。確かに翌年1937年に掲載されたジェーン年間では金剛型の速力に変化はなかった。だが近年の研究ではこの年に改装後の金剛型の速力は30ノットを超えるという未確認情報がアメリカ海軍にもたらされることになった。もともとアメリカ海軍はレキシントン級巡洋戦艦など6隻の巡洋戦艦を配備する計画となっていたが、これはワシントン軍縮条約により実現することはなく、アメリカには金剛の速力に対抗できる戦艦はなかった。そのためもしも日本海軍がアメリカ海軍の偵察艦隊を抑えるために金剛型を投入してきた場合、重巡洋艦でも一方的に撃破される恐れが生じてしまったのだ。ではアメリカの方が戦艦が多いのですから、偵察艦隊に戦艦をつければバランスが取れるのではないでしょうか。そうすると偵察艦隊を鈍足な戦艦によって足を引っ張ることになってしまうな。確かにそうでした。金剛はその有足を生かして前哨戦ではアメリカの前衛艦隊を圧倒しつつ、さらに戦艦同士の戦いでは主力艦として参加、さらに高速を生かして通商破壊任務が行われる可能性を考えねばならず、金剛はアメリカ側の取れる戦術へのくさびのような役割を果たすことになったのだ。そこでアメリカ海軍では最終的に日本の新型戦艦に対抗可能な攻撃力と防御力を持ち、空母に随伴可能でかつ高速化された可能性のある金剛型にも限定的な機動性の優位が見込める速力を持つ戦艦としてアイオワ級戦艦の整備につながったのだ。当時まだ比叡が現役復帰に向けた改装中であり戦力化はされていなかったため、金剛型3隻への数的優勢を考慮し建造数を4隻としたという話もありますが、巡洋戦艦は扱いは難しいですが、敵にしてみると非常に厄介な存在になり得ることが分かりますね。今回の動画では直接の比較は割愛するが、金剛の主砲の貫徹力は18キロの地点で垂直走行350ミリ程度と、アイオワの垂直走行307ミリの傾斜走行を貫徹することができず、いわゆる安全戦闘距離は事実上存在しない
どれだけ意味がある結論かは判断が難しいが、もし直接対決した場合、混合型はアイオワに勝利できる可能性は残念ながらほとんどないという点も付け加えておきたい。さらに混合型の存在は皮肉なことにイギリス東洋艦隊にとっても脅威となっていった。アジア地域におけるイギリス海軍の戦艦は2隻のみで、日本の艦隊よりも戦力で大きく劣っていた。速力30ノットを発揮できた歴史上最後の戦艦ヴァンガードが整備された理由の一つに、日本の混合型や新型戦艦に対抗し、イギリス東洋艦隊の劣勢をある程度挽回するといった意味合いも含まれていたようだ。イギリスでも混合型を意識していたのですね。自分の国で設計した戦艦と戦うことになるかもしれない。当時の人は想像もしなかったのでしょうね。イギリスやアメリカとの友好が壊れてしまったことはとても悲しいですね。さて、以上のことを踏まえると、なぜ戦艦混合は最前線に立ち続け、大和や他の戦艦に比べて積極的に運用されるようになったのか分かってきます。そもそも戦艦混合の本質は戦艦ではなく、あくまでも巡洋戦艦であったため、雌雄を決するような役割を持つ戦艦よりももともと幅広い用途で用いられることになったのです。その一方で、混合は軍縮条約の関係で抜本的な装甲の強化はされておらず、防御力においては巡洋戦艦の域を出ていませんでした。そのため、アメリカの新型戦艦と正面から交戦し勝利するだけの性能はありませんでした。比叡と霧島の損失は本質が巡洋戦艦であった混合型の限界を示すものだったのかもしれません。一番艦の混合は人沖海戦で損傷を受けた上に、1944年11月21日、潜水艦からの魚雷が2本命中したことが致命傷となり、海中に没することになってしまったのです。そして最後に残された戦艦春菜は、空襲により大破着底した状態で昭和20年8月15日を迎えました。次回の戦艦混合の動画があるとしたら、実戦編として再特集していきたいと思います。最後までご清聴誠にありがとうございました。こういった分野に興味がございましたらば、我がチャンネルの登録もよろしくお願いいたします。それでは皆様、次の動画でお会いいたしましょう。せなせなせな、バイバーイ。